で、改めてジョンです。今回もね、開発ビルド借りてタウンホール15の動画やっていきたいと思います。今回のテーマは、新兵器をクイヒーディガーに混ぜてみようというコーナーでございます。シンプルにディガホグが、ディガーの方でね、新レベルが出てるっていうところで、シンプルに強い。っていうか、主力のユニットでレベルが上がったのって、言うてディガーぐらいなんですよね。ラバーも上がってない、バルーンも上がってない、ヒーラーも上がってない、ライドラも上がってるか。ドラゴンとか上がってない、ライダーも上がってないっていう環境なので、ディガーがレベル上がってるんですよ。そしてね、ヒールのレベルも上がってるんですよ。これ考えるに、ディガホグって絶対強くなってますよね。っていうことでね、今回はね、新兵器とディガホグの相性っていうのを見ていきたいと思います。で、ついでに、ちょっとね、タウンホール15で増えるであろうミスというか、ディガホグを結構回した結果、見えてきたことっていうのを、ちょっと先にね、そちらも紹介したいかなと思います。で、最終的に、もっと強い戦術思いついたぞってことで、新ディガホグというか、こっちの方が絶対強そうってことに気づいたので、そちらもご紹介します。最終的に行き着いたのがね、ちょっとまた変わった形になったので、そちらも一緒に合わせてご紹介します。というわけで早速やってみましょう。それではね、前回リプレイ行く前に、ちょっとシンプルにミスが多そうっていうのと、前提としてこれをこうするためにこうしますっていうのをね、ご紹介いたします。はい。まずは、こいつですね、タウンホール周りにあるインビジブルのタワーっていうのがすごく厄介になってきます。こいつにちょっと注目してみていただきたいんですけど、これ一見ボムタワーって入ってそうに見えるじゃないですか。俺先にこれ起動してダメージ与えて起動しといたら強いんじゃねと思ってダメージ与える目的でホグ出したんですけど、この半円しっかり入ってないとこれ効果がありません。そしてこれですね。タウンクイヒーやってる時にこれタウンホールが隠れちゃうんですよ。インビジブルに消されることで。これ大地獄じゃないですか。これ大地獄です皆さん。なのでこれをしないようにっていうのをまず大前提にやっていきましょう。どうすればいいのかっていうのは後々紹介いたします。それと続けてタウンホール14とかだと回廊配置に対してディガホグで取るっていう戦術がね結構最後の方流行ったんですよ。っていうのもタウンホールの方をクイヒーじゃなくてディガホグで落としていくっていう形なんですけど、今回もこのねインビジブルのタワーが2つあるところに向けてのタウンディガホグを試みますので、ちょっとそちらにも注目してみてください。これがねバカだるいんですよ。さあ、タウンホール起動しましたねっていうところ、この絶妙なタイミングでダブルインビジブル。これ、やばくないですか？でも、どうしようもないよねっていう形作られちゃって、レイジトームでね、本当はタウンホール落としたいんですけど、できるならば、こういう取り方するんであれば、トームはしっかり貯めなきゃいけないとか、もう、大絶望の盤面になっちゃったので、これはね、タウンホールをね、ディガーで取りに行くときは、なんかしらのもう、経験値と、こういう対抗策みたいなのがないといけない。どの戦術でもそうなんだけど、このね、タウンインビジブルがね、マジで強いので、気をつけなきゃいけないポイント2かなと思います。では早速ね、前回リプレイ紹介していきたいんですが、やってて気づいたことがあって、結構ね、新兵器をディガホグに混ぜると、新兵器の強さを感じることはできます。っていうのを、まず大前提として置いた上で、この後ね、対策陣も攻めていくわけなんですけど、結構試した結果、シンプルな従来通りの形で言うならば、新兵器よりも突破兵器の、透過兵者か。透過兵者の方が圧倒的に全開率高かったです。かなりね、やっぱ、ディガホグにおいてサイドカットって本当に重要なんだなっていうのをね、改めて気づかされましたが、なかなかね、しんどいですね。やっぱタウンホール15防衛施設も上がってますし、数もね、増えてるって、重要な防衛施設が増えてますからね、兵舎とかが減って。その結果ね、トッキングだけの伸びじゃちょっとね、足りなかったりするんですよ。やってみたら、ちょっと透過兵士の偉大さを逆に知る形にもなりました。はい。で、今回ちょっとね、この後アタックし直しとかしてないのであんまり綺麗な形じゃないんですけど、新兵器と新ヒーローペットの強さっていうのがねめちゃくちゃ見える瞬間になります。そしてこのモノリスもえぐい。こいつやばすぎ。こいつマジでやばいだろ、どう考えてもやばすぎるこの火力。そしてね、こいつがやばいの、射程が長いからね、今までなかった防衛施設っていう意味で気づけないんですよね、この殴られることに。こいつに慣れないとちょっといけないクイヒーゼ。そしてこのタイミングでインビジブルで殴り返すことができなくなっちゃいました。モノリス攻撃してたんでね、 HP 半分ぐらいまで削れてるんですけどなくなっちゃいました。はい。この辺きついっすね。結構ね、ディガホグやってて思ったのが呪文足りねえっていう感じ。クイヒーかな。クイヒーディガホグ、結構タウンディガホグにタウンクイヒー行った時にちょっと呪文足りなくなるなっていうのを感じました。個人的にこの後やってて思ったのがヒール1枚でいいんじゃねっていう風に思いましたね。で、ちょっとね、今回新兵器会なので、ちょっと
そっちにフォーカス当ててなかったんですけど、これがね、ディガホグと混ぜるとめちゃくちゃ伸びるんですよ。新兵器は新兵器で強いんですよね。で、ディギーもね、強いんですよね。合わせていくと。さあ、ロイヤルチャンピオン落ちてしまったんですが、タウンホールの方に新兵器届いてくれました。1回潜ることと、このスタン効果を入れてくれることで、これ結構大事故なはずなんですけど、タウンホールまで届いてくれて、やっぱ、この、地味だけど、このアルマジロくんのね、フロスティくんのね、衰弱能力みたいなところ、ディギーの衰弱能力みたいなところで、このダブル衰弱コンビがね、あと、プラスで新兵器の、なんだっけ名前、バトルドリルだ。このトリプル遅延コンビ、トリオによってね、結構強い形になりましたね。で、最終的に金が残っていって、このヒーローペット2つで、フロスティとディギーの両方の衰弱能力で、ヒーローペット自体がね、これ、マルチ IT 全然封殺できるんですよね。これ、キングいなくても落とせる、ペットの火力だけでね、落とせるような形で、新ヒーローペットがね、結構強いっすね。はい。で、今度は対策陣に対して比較を見ていきたいと思います。まずは新兵器ですね。バトルドリルを使ったディガホグパターン。で、その後に10日弊社を使ったディガホグパターンを全く同じ食い火の入りでご紹介しようと思います。はい。プラスこのインビジブルの避け方っていうところもご紹介します。はい。で、今のはね、結構食い火が落ちたことによって逆に新兵器だったり新ヒーローペットのね、強みが出たところだと思うので、まあ、いいアタックだったんじゃ、なんか参考になるアタックになったんじゃないかな。舐めてたでしょ、ぶっちゃけヒーローペットたち。結構ね、ヒーローペットの紹介の時にね、なんか微妙じゃねとか、なんか前のヒーローペットでも全然良さそうみたいなコメントも一定数来たんですよ。だけど結構ね、僕の中では、明確にラッシーやヤクより強い可能性は存分に秘めてるなって、他のヒーローペット、新しいヒーローペット全部に思ってます。はい。さあ、こんな形でインビジブルのタワーは、フリーズをかけてあげることで効果がなく、その間打てなくなります。なので、タウンホールが壊れた時にインビジブル打たれる分には問題ないので、こういうタンクイヒーをしたい時は先にフリーズを打ってあげるっていうのが大事になってきます。はい。で、今回バトルドリル入ってるので、中心部の削りっていうところもそこも注目しながら見てってみてください。リキー君がね、これマルチとかもね、弱めてるのと、新兵器もね、これ、弱めてくれてるんですよ。で、この入りするとね、意外と2回目のインビジブルとかもね、打ってくるんで、結構、迅速な展開が必要です。ロイヤルチャンピオンがね、捕まっちゃったんですが、こっちのクロスボウをバトルドリルが止めてくれてます。新レベルのディガーっていうのもね、シンプルに強いところさ、防衛施設の方にレイジがかかってますね。このね、レイジかかった投石がね、結構強いっすね。ドカンと。めっちゃ削られたね、今ね。あ、おでんのあれも入ったけど。さあ、バトルドリルは下で働いてます。6時の方ね、ずーっと動いてた形になってたので、ちょっと見落としちゃった方はね、もう一回見てもらってって感じなんですけど。さあ、やっぱこの辺、10日弊社がない分、6時側がね、キングだけじゃの削りきれてない部分残ってますね。さあ、最終区画にぐるるーっとドリル飛んでまいりまして、まあ穴もついでに開けていくと。ラストクイーンの方も届きまして、あちゃったわと。まあ、ここから援軍が登場する形になりますが、ちょっと最終区画罠も固まってて、なかなかしんどいですね。まあ、10日弊社とキングの組み合わせによって伸びるみたいなところがあるんだけど、10日弊社の良さってキングに対する負担を減らしてくれるからこそ伸びるっていうところもあって、テッカが受けてくれるからキングが後々までね伸びるっていうところもあるんですけど、全部受けちゃうことによってやっぱこっち側のサイドカットっていうところちょっとだけ物足りない部分があったけど、ちょっと中央の突破の力に関してはこの新兵器を入れることによって伸びてる、そういうちょっと見方もできますね。さあちょっとこれね 99% のリプレイなんですよ。何回かやったんだけどね、きつかったっす。で、比べてちょっと10日弊社型見ていこうかなと思います。10日弊社に切り替えました。で、切り替えて1回目とかだったかな、このアタックが確か。結構ね、粘りました、僕はバトルドリルで。ギガホグってタウンホール14までだと、ある程度、あれでもなんか、良くないあれでもゴリ押しでいけちゃうんですよね、フレチャレで、ね、何度もやってれば。それがね、ちょっと結構バトルドリル型だと厳しくて、なんだろう、数の暴力的なところで、なんとかリカバリーするみたいな、ゴリ押しで押せるみたいな感じが10日弊社型だとあるんだけど、バトルドリル型だと、そうもちょっといかないなっていうのが個人的な、ギガホグに思ったことですね。うん。
で、10日弊社型をこの後これで見ていくんですけど、最後にもう一本ね、ちょっと、これの方が、15強くねっていうのをちょっと思いついたのがあるので、そちらをね、紹介しようと思います、最後に。多分、今まで通りの10日弊社を用いた形でのディガホグになっていきます。インビジブルがね、タウンホールを破壊した後に発動しまして、モノリスもものすごい火力でぶん殴ってくると。こいつがマジで痛い。慣れなきゃいけないですね、こいつに。射程がめちゃくちゃ長いんでね。キングがね、ちょっと内側入っちゃったんですけど、10日弊社のおかげでこっち側のサイドカットも行えているという状況。ただ、この辺ちょっとね、火力が高いの。あ、で、ヒール1枚に切り替えてますね。ちょっとこの辺のフリーズは、微妙なところ。さあ、ここでトーム打っていきつつ、まあ、この辺の10日弊社のユニットたちも合わさって、6時側の伸びがさっきより全然違うのが分かりますかね。ディガがちょっとこっちに逸れちゃったっていうのもあるんですけど、2周目のインビジブルが中央入ってますね。6時のキングの伸びですね、特に。こっち側の伸びが全然違うでしょ。これがやっぱりディガホグの強さかなっていうのが、思った。さあ、ラストレイジかまし続けていきつつ、レイジに乗った。投石機が、俺一発ぐらい耐えれると思ったんだけどな、今の体感的に。ちょっとレイジのダメージバフのあれで結構持ってかれた感じがある。さあ、あとはね、ぐるっと回っていくだけなんですけど、あ、そうだ、これで思ったのがもう一個あって、それをね、次にちょっと紹介するんですけど、違うわ、ごめんなさい、もう一個。先に、新ディガホグをご紹介いたします。今後のタウンホール15のディガホグを紹介します。続けて思ったのが、これ、ヒーラー3体にして、クイヒーリコールで回収しちゃえばいいんじゃねっていうのが思いました。これ、タウンホールだけ壊して、リコールでクイヒー回収しちゃって、キングの方にクイーンを、クイヒーを後からつけて、そうすればバトルドリルをディガホグで使えるくねって思ったんですよ。これがね、結論強かったです。これがね、もう早速切り替えて一発目で全開が取れたんですけど、ちょっと見ていきましょうか。まあ、この辺のね、入りは一緒なんですけど、クロスボウ1機しか当たらないっていうところでヒーラー3体で OK。で、リコールの呪文を使うとヒーローとヒーローペットプラスヒーラーで3体までしかヒーラー回収できないんですよ。なのでヒーラー3体っていう選択になってます。ヒーラー3体にした分はディガホグが増えてますね。ディガーの数が増えてて、まあちょっとヒーラー3体だけじゃ心もとないんでね、ジャイアントで最初ターゲットを取ってあげるっていう形を取りました。ヒーラー4体にしても回収ができないので、ジャイで小出しにやっていくのがいいですね。はい、リコールの呪文を使うことで、この辺、高火力のところに突っ込む必要がなくなりました。こっちの方が強いんじゃないかなって思って。で、その分ヒールを2枚にしましたね。さっきはね、レイジが減ってますね。空ヒーの火力がこういうサイドカットになるので、これをすれば、ヒールを多く増やせますよね。で、バトルドリルを中心に使えるっていう形で、このやり方強いんじゃないかなと、パッと見、思いました。はい。で、ここでトームとか当ててあげて。結構ね、ディガーで、この辺はちょっと、防衛援軍がね、50枠になってるので、ストライカー2体とラバハウンドっていう援軍セットをとりあえずね、詰めてみたんだけど、結構強そうだね、これもね。さあ、シングル IT の方、壊したからのインビジブルなので、なんとか間に合いましたね。これね、この使い方すると2周目インビジブルが全然回ってきますね。これ強いです、普通に。で、最終区画にレジ乗ってるんですけど、まあ、これね、クイヒーが逆サイドに展開、これでリコールの呪文のおかげでできたことで、なんと強きことか。さあ、インビジブルで最終区画レイジーまで乗せてあげて、いい形じゃないですか、これなかなかに。もう1回目でこれでね、これ絶対強いわって確信しましたね。まあ、なかなか、配置を見てから選ぶ後出しの戦術にはなるかなっていう感じなんだけど、特にタウンホールが寄ってる配置かな。対策陣に、じゃないとちょっと使いづらいかな。さすがにね。回廊陣とかには無理だよね。こういうのはね。対策配置に対してのあれなんだけど、多分最初の方って対策配置は減ってっていうか対策配置作れないと思うから、今まであったレジェンド配置とかにね、つく形になるから、すぐに使えるかどうかわかんない戦術なんですけど、応用として、考え方の一つとしてね、これめちゃくちゃ強いなと思いました。で、さっきもあったんだけど、このフロスティとディキ、結構生き残りやすいっすね、ディガホグだと。で、最後にもう一個思ったのが、これバトルドリルから出てくるの、ホグちょっと弱えなと思ったんですよ。結構回してて。何回か回してたんですけど、
バトルドリルから出てくるのホグ、なんか最終区画でホグ出てくるの微妙だな。なんかこの使い方だったらバルキリーとかの方が、ここまで伸びるって分かってれば使いやすいんだけど、途中で出るっていう風にね、考えてたらちょっと微妙だなと思ったので、50枠っていうのを意識しまして、ロケットバルーンとドラゴンライダーを採用してみました。これがね、結構強いですね。ギガホグってやっぱ陸にしか、まあ陸のユニットしかいないからあれなんだけど、そこでライダーたちが入ることによって、まあいい感じに進んでくれるみたいなことを期待してのアタックですね。さっきと同じ入りをやってきます。ヒーラー3体、しっかりインビジブルは。これ結構マストになるね、タウンクイヒーだと。これしないともう大事故ですから。さあ、リコールで回収してあげて、インビジブルも空打ち。キング展開からのディガホグ展開と。で、バトルドリルも添えちゃいますと。ホグは上がってないけど、ディガーはね、新レベルで出てるんでね。さあ、この辺も。さあ、クイーンを展開してあげて、援軍ストライカー、モノリス、止めてあげる。いい感じに進んできたところでトーム。まあ、ストライカーのね、攻撃はね、受けちゃうっていうところで、ここは結構ダメージポイントの一つ、援軍処理のところ。できればね、奥までトームは貯めたいところなんだけど、まあ、欲張らずに打ってあげて、ストライカーをキングに当てる。で、援軍処理をしてあげて、ドリルたちもなんかディガホグと一緒に混じって、今回もシングルと同じタイミングだね。この2回目インビジブルも結構だるいけど、これシングル残ってね、打たれたことがあって、それがめちゃくちゃだるかったっすね。さあ、ディギーとこの、バトルドリルがね、この辺盾になりつつ、防衛施設を弱めてくれています。ヒーラー3体なんだけど、ちょっと今回はスイッチしちゃったんだけど、外周部から流す分には全然仕事しますね、クイヒ。最終レイジゾーン。ここちょっと火力高いですね。痛いんですが、今回もインビジブル。クイーンクロークからのレイジドラゴンライダー。まあ、ここまで来たらホグでも何でもいいかなって感じなんだけど、リクスケとかにも捕まっちゃうし、最終区画って大体重いですからね。ここから出てくるライダーレイジとか、めちゃくちゃ強くないですか？はい。呪文なくても強いユニットっていうので、ライダーとロケバル採用ですね。ホグはちょっとトラップ次第ではすぐ死んじゃうんで。うん。まあ、ライダーにした方が余力は出たかな。まあ、この配置の場合はって感じですけど、はい。まあ、特にね、今回やってみて気づいたことが、バトルドリルがディガホグとの相性がめちゃくちゃいいぞって思ったんですけど、その分やっぱ透過弊社を使わないので、サイドカット力に劣るっていうところ、そこをね、リコールで回収してあげることで、めちゃくちゃ強い戦術に、俺はなるなって思いましたね。いかがでしょうか？はい。まあ、結構ね、クイヒーの方を回収して使えたらどうなんだろうみたいな意見もね、あったんですけど、ヒーラー3体までしか回収できないっていうのは絶対に覚えておくべきポイントかなと思います。あと、結構ね、時間ね、やっぱこういう使い方すると、そこそこギリギリになりやすいので、まあ、クイヒーラバルとか、なんだろう、もっと削りをメインにした戦術よりは、やっぱディガホグみたいな感じでね、時間も結構早めに使える戦術にしないと、まあ、時間管理が難しいかな。まあ、できないことはないと思うんですけど、それだったらなんか逆サイドとかもある程度の削りとかは先にやっといてとかしないと、ちょっと時間管理的に難しくなっちゃうんですが、幅が広がる使い方かなと思います。これめちゃくちゃ強いですね。やっぱ今までの固定概念をしっかり外してタウンホール15というものに向き合わないと全開は取れないかなって思いました。環境的には僕はタウンホール14より全然難しくなってると思います。14だったらね、多分ね、このディガホグ余裕で取れると思う。何度もフレチャレやっていいんだったら、絶対全開取れる、もっと余裕で取れると思うんだけど、結構取れなかったんですよ。14でやってた感覚、全開取れる感覚と15で取れる感覚全然やっぱずれちゃう。別に兵器バトルドリルも結構簡単に取れるかなと思ってたんですよ。このディガーホグ、この入りできるんだったら。それがね、そうでもなかったんでね、やっぱ難しくはなってますね。やっぱシングル IT だけで良かったのが裏にモノリスまでついちゃうとね、火力高いっすね。火力高いならもう勝負しないっていうのでね、リコールで避けちゃうっていうのは強いかもしれない。ということで、まあ、今回はこんな感じで紹介いたしました。いろいろね、タウンホール15の動画これからも出していくんですけど、まあ、他にもね、いろんなリクエストとか受け付けておりますので、まあ、いただいた方でね、いろいろ紹介していこうかなと思います。今回はね、僕もね、かなりメインターゲットというか、自分も一番気になってたところであったので、ディガホグっていうところがね、新レベル出てるし、新兵器の使い方っていうのもいまいちわかんなかったので、まあ、ヒントいただき、バトルドリルでのディガホグをご紹介いたしました。他にもね、試してみて欲しいことだったりとか、コメントいただければ、まあ、開発ビルド中にね、間に合えば動画にしたいなと思うんですけど、いいなと思ったものは採用したいので、ぜひ、ぜひね、どんどんリクエストだったり、これいいねとか、これ強そうみたいなね。なんかそういうの、たくさんください。はい。ちょっとね、まだ喉が本調子じゃないんですけど、今日はこんな感じで終わると思います。
というわけでね、チャンネル登録、高評価、よろしくお願いします。